皆さん新しいチャンネルへようこそ、えー、今週は日曜日の夕方に突然チャンネルが削除されてすごい大変だったんですが、えー、皆さんが応援してくれたり、えー、YouTube の日本の ファンページに直接あの講義の声を書いてくれたりして、そのおかげで、えー、3日後にチャンネルが復活しました。ありがとうございます。まあ、今回削除されて、まあ、とりあえず最初はすごいびっくりしましたね。まあ、確かにその北朝鮮関係で消されたのかなとは思ったんですけど、別に特に私たちのチャンネルは政治的なメッセージも何もないので。 それが理由で消されるっていうことにちょっと納得もいかなかったし他の全然関係ないその日本での生活とか、えー、ヨルタンの旅行とかそういう動画もまとめて全部削除されたので、えー、正直かなり、えー、腹が立ちましたね、えー、でも,、えー、も皆さんのサポートのおかげで3日後に復活してよかったですでも一応 念のために今後もしまた削除されることがあるかもしれないのでえ今度からというか今回えチャンネルを2つに分けることにしましたその北朝鮮関係のチャンネルとえ私とエミルの日本での生活をメインにしたえチャンネルですまあエミルももちろんすごく落ち込んでえあすぐにもう またを作るっていうふうに気持ちを切り替えていたけどもやっぱりその前のチャンネルは2年間かけて、えー、作ってきたものだし特に最近はすごく力を入れて、えー、毎日毎日仕事が終わって、えー、家に帰ってきてすぐにもう私と大した話もしないでパソコンの前に座ってもうすぐ YouTube ビデオ作る。 っていうのをもうほとんど毎日やってきた結果がこんな風に消されてしまったと思うと、まあ、私も悲しかったし、メ、う、ー、ん、が落ち込むのもまあ仕方ないなっていう風に、うん、思いましたね。やっぱりそのビデオ自体はハッディスクの中に残っているけど、もう皆さんからもらったコメントだとか、えー、まあ、そのビューの数だとか。 あ全部ゼロになってしまったのでそれが一番ショックでしたねこれからこのチャンネルでは私たちが日本でどういう生活を送っているかその日本の家庭のそのリアルな姿っていうのも見せていきたいと思っています、うん、その他にも、まあ、料理だとか、まあ、日本国内いろんなところに旅行に行ったりとかあとは日本語を勉強している方も えー、たくさんいらっしゃると思うので、えー、その勉強に役に立つような、えー、内容にもしていきたいなと思ってます、えー、ちなみに、えー、来月2月には私の誕生日があります2月の20日その日にエメルがどんなサプライズしてくれるのか今からすごい楽しみです、えー、皆さんも楽しみにしててくださいね <laughs> 皆さん、えー、何かこういうビデオ見たいとか こういういい話して欲してとかもっと料理もこういう料理してほしいとかいろいろ要望があればコメントに書き込んでください質問ももちろん待ってますあとあの私のインスタグラムも皆さんフォローしてくれてありがとうございます基本的にあの毎日更新していきたいと思うのでそっちの方でも何かこういうものを見たいなっていうような発信があれば教えてください ただなか私はやっぱり旅行して写真を撮るのが好きなので、これまでいろんなところを旅行して撮ってきた写真も少しずつえアップしていきたいなと思ってます。ジンクエバーズ、これからも応援よろしくお願いします。パパー。